砂で滑りますね。敵の反応が近づきました。気をつけましょう。機械生命体が言葉を。こういう個体も増えたってレジスタンスの人が言ってましたね。どうして最近になって増えたんだろう。機械生命体にも怖いっていう感情があるんでしょうか。推奨、当該地域の敵排除とアクセスポイントの速やかな復旧。こいつらなんで余計なものを身につけてるんだ。昔人間が着ていたものに感じが似ていますね。データで見たことがある。そういえば顔のペイントも共同体特有の化粧みたいだ。トゥビー、奴らの言葉に意味はありません。ランダムで単語を発生しているだけです。大体助けてって言いながら攻撃するなんて矛盾してるし。そうだね。
の岩場に逃げましたよ。ターゲット個体識別信号をマーク。あれは回答。人類の住居だったエリアの廃墟。鉄骨とコンクリートでできた高層建築に大勢で居住し、マンモス団地などと呼ばれていた。報告。アクセスポイントからメール受信の連絡。ターゲットを視認しました。追いかけましょう。こんにちは。ごきげんよう。いい天気。今日はアンドロイドは怖いから殺す。どうしてやめて。怖い来ないで。ひどい。痛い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 。みんな死んだ。お前
げろ。あ、間違えた。どういう基準で言葉を選んでるんだろう。アンドロイドたちの死体。推測、当地域に生息する機械生命体によるもの。なんでこんな場所に。理由不明。まるで集められているような感じですね。あそこに逃げ込んでます。しつこい。逃げる逃げる逃げなきゃ。この先に多数の機械生命体反応を確認。でもこのアンドロイドの死体は一体。注意して進もう。子供子供子供。なんだこれは。大好き大好き。トゥビー、耳を貸しちゃダメです。一緒にいよう一緒にいよう。抱っこ抱っこ。こいつらに心なんかない。ただ人間の言葉を真似しているだけだよ。破壊しましょう。おっぱい好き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 。やれ。このままじゃダメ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 。一体これは。アンドロイド。違う、こいつ機械生命体です。アンドロイド同士で戦う。
刀避ける弾はじく。トゥービー、あいつ進化してる。一気に蹴りをつけましょう。これが機械生命体。もう一体増えるなんて。トゥービー、脱出しないと。トゥービー、あの横穴から逃げられそうです。ここまで来たら大丈夫そうですね。一体あの機械生命体は。これまでに見たことのないタイプでした。後で司令部に報告しましょう。司令部に連絡するために通信状況のいいエリアに移動しましょう。
司令部との通信できるようになりました。 9S からバンカーへ応答お願いします。オペレーターより 9S 受信しました。先ほど人型、つまりアンドロイドに似た質感を持つ機械生命体と遭遇しました。残念ながら取り逃しましたが、その時の光線データを転送させてもらいます。了解しました。転送を開始します。それじゃあ分析の方よろしくお願いしますね。